気になるお腹、たるんでしまった胸、なかなか取れない背中の脂肪、太くなってしまったもも、たるんで四角くなったお尻、そういった気になる部位を鍛えるのも大切なんですけども、まずは痩せることが第一なんです。気になる部位は痩せてからということで今回は紹介していきます。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回はですね、気になる部位は痩せてからということで、痩せてしまうと意外と気になる部位って気にならなくなったりしてるんですね。要するに気になる部位を鍛えるよりも、まず痩せる運動は何なのかということを知ってもらって、その運動を週に2回3回繰り返していくことで、気になる部位は痩せた後でもですね、改善しやすくなっている状態にありますので、今回は痩せる運動ということで紹介していきます。脂肪というのはまず分解させないと減っていきません。その分解する過程でおすすめなのは、適度な負荷、適度な心拍数、脂肪を燃えやすくする、褐色脂肪細胞を活性化させる、この3つがポイントになります。今回はこの3つのエクササイズを30秒3セット繰り返していきます。気になる部位あるけどまず痩せたいよって方は一緒に頑張ってみてください。そこまできつくない初級者から中級者の方のメニューになってます。一緒に頑張ってみましょう。それではいきます。まずはうつ伏せになります。痩せる脂肪細胞というのは背中に集まっています。背中をしっかり使うことでより脂肪燃焼効果が上がります。まずは親指を上に向けます。脇を締めます。上体は起こしてても寝ててもいいです。このまま親指を上に向ける感じで上下に動かしながら肩甲骨を動かしていきます。体が起こせれる方は起こしたままでこのように動かします。30秒いきましょう。スタート。こういう感じでまずは肩甲骨を寄せてください。首が疲れる方は寝たままでもいいです。できるだけ床につかないように動かしてください。これで背中がね、熱くなっていればよく効いてます。しっかり肩甲骨をグッと寄せてください。背骨を挟む感じで、はい、OK です。今度はこの状態から足を引き寄せて立つ、しゃがんで足を戻す、歩く感じのバーピーを行っていきます。ペースはマイペースでいいです。ですが少し息が上がるペースの方が脂肪が燃えやすいです。いきましょう。スタート。しっかりしゃがんで立ちます。こういう感じです。少し息が上がるペースで動きましょう。1、2、3、4、5っていう感じです。1、2、3、4、5、頑張ってください。たまにはね。よし、はい、 OK です。で次は立ったまま足肩幅です。このままスマホは持ってても置いててもいいんですけども、しっかり股関節を後ろに引いて立ち上がったらお尻を締めます。手を腰に当ててもらって、指先が下向いた、立ったら指先を上向けるっていう風にスクワットをします。ペースは任せます。少し息上がった方がいいです。スタート。立ったらおへそ上です。股関節をしっかり引いて、痩せるためにはどうしてもスクワットが大事です。前もも気になるよって方もね、痩せれば前もももね気にならなくなってくるほとんどです。はい、 OK。 それではうつ伏せになって最初に戻ります。それではいきます。スタート。上指を向けて、ちょっとね息上がったまんまいってるんで辛いと思いますが、心拍数がね少し上がった方がいいです。頑張ってください。なかなか背中が寄せれなくなってきた場合は早く動かしてください。
と少し。よし、OK。はい、それでは、行きましょう。スタート。こういう感じでね、舌響くの気になる方は、ゆっくり動いてください。動きが大きくて負荷があるほど脂肪は燃えます。初級者の方にはね、これがおすすめです。よーし、 OK。 はい、2回目のスクワットです。頑張っていきましょう。スタート。しっかり股関節を引いて立ったらおへそ上。これが1分とか長いとね、ちょっと辛くて続きませんよね。30秒ぐらいがいいかなって思います。しっかりこれね、股関節引くとね、付け根の方のももに効きます。膝上効いてるよって方はもっとお尻後ろです。はい、 OK。 さあ、ラストです。もう1周です。頑張りましょう。それではいきます。スタート。こんなに背中をね、動かすことあんまりないですよね。頑張って。肩こりとかにもね、改善にいいので、背中をしっかり使ってください。よし、 OK。さあ、ラストのバーティーいきましょう。スタート。だいぶももがね、疲れてきてると思います。あと少しです。辛すぎるとね、続かないけど、これぐらいならね、なんとか頑張ってもらえると嬉しいです。どうですか。だいぶ立つのがね、辛くなってると思います。よーし、 OK。 さあ、ラストスクワットいきましょう。スタート。最後です。股関節引いておへそを上向ける。スクワットで立つときにね、しっかり腹筋使うことで反り腰解消にもなりますんで、股関節引いたら腹筋使っておへそ上。もう少しです。よーし、はい、 OK です。はい、太もも疲れたと思います。最後、膝折り曲げて指先外向けて、このまま後ろ肘ついて伸ばしましょう。最後30秒ずつです。スタート。この時にポイントはしっかりね、腰を丸めてください。腰が浮き上がるとね、前もも緩みますんで、しっかりお腹引っ込めて腰丸めて前もも伸ばします。ちょっと浮く感じはね、こうやって伸ばしてください。遠くに膝持ってる感じです。はい、反対行きましょう。頑張って、あと少しです。しっかり腰丸めて、出ましたね。たまには膝を動かしてください。あと少しです。スクワットするとね、前もも硬くなりますから。よし、 OK。 お疲れ様でした。今回の3種目がおすすめです。今回の3種目を週3回目安に頑張ってみてもらったらと思います。元気だよ、まだいけるよって方は、週3回の間で腹筋やプランクなどを含めてもらって、1週間で5回、合計60分の運動を目安にやっていくと、だいたい2ヶ月ぐらいで体が変わってきます。頑張って継続してみてください。最後までできたよ、ちょうどいいメニューだったよって方は、グッドボタンやコメントで教えてください。各種 SNS もやってますんで、説明欄からリンク見てもらってフォローしておいてください。今回もご視聴ありがとうございました。
Thank you.